皆さんこんばんは、デンノコの考察です。今回はいよいよ動き出すチェンソーマンのアニメ化についてのお話をしていこうと思います。先月7月29日の夕方6時にチェンソーマン公式ツイッターよりアナウンスがありました。チェンソーマンの、最新ビジュアルが解禁されて、8月5日20時から新 PV 公開とメインキャストが明らかになるウェブ特番を生放送されるということです。でこちらで当日解禁のキャストが発表されます。すでに発表まで1週間というか、もうあと数日で発表されるので、もう楽しみでしかないですよね。アニメ化するにあたっていろんな期待や不安など原作ファンを含め気になる人も多いかなと思います。以前の動画では最新ビジュアルの発表後、簡単にこう情報をまとめさせてもらいましたが、今回は特に注目されている主題歌について掘り下げていこうと思います。前回の動画でもたくさんのコメントをいただきまして、それをより深くリサーチをしてきました。ぜひ皆さんのアニメ化に関する気になる点などあればコメントしていただけると嬉しいです。デンノコの考察では、チェンソーマンのアニメや漫画などに関するコンテンツを配信しています。2部の最新考察やアニメ関連の情報など、チェンソーマンならジャンルを問わず掘り下げていきます。ぜひチャンネル登録して最新動画を見逃さないようにしていただけると、デンノコも頑張りますのでよろしくお願いします。では早速本題に入っていきましょう。前回の動画では一部のリーク情報なんかで、こう米津玄師さんがやるんではないかなっていうのが一番情報としては多かったんですが、結構賛否分かれる印象でしたね。よく言われるのが、チェンソーマンの主題歌が米津さんの説っていうのはなんか違うなと思ってる人とか、おそらくレモンだったりとか馬の鹿あたりで想像してるっていう人が結構多いかと思うんですけれども、普通にヤンキー時代とかの曲ならぴったりあるだろうし、パンダヒーローみたいな八丁の曲を出してくれたらちょっといいんじゃないかなと個人的には思っております。最近では記憶に新しい新ウルトラマンの主題歌っていうのがあるんですけども、 M87 っていうのがあって、それがかなり評判がいいんですよね。新ウルトラマンの時もそうだったんですけれども、この主題歌を米津さんが担当すると決まった時は正直合うのみたいな、めちゃめちゃ不安になったんですけれども、結局最終的にはウルトラマンファンからも全く批判もなかったし、すごい良かったなっていう感想が多かったんですよね。それだけ米津さんっていうのは有名で結構もう誰もが知ってるアーティストですけれども、作品に対するこう楽曲の作り方っていうのはもうやっぱすごいなと思っております。でもちろん米津さんらしい曲調はそのままですが、かなりいいのではないでしょうか。ではその他にこうちょっとマイナーなところだったりとか、結構いいなと思うアーティストをピックアップして紹介していこうかなと思います。一グループ名がマキシマムザホルモンですね。これ有名なもうアーティストさんですよね。言わずと知れたロックバンドというか、ニューメタルだったりとかファンクメタル的な様々な要素を含んだバンドです。結構チェンソーマンのこのぐちゃっとした感じだったりとか、色合いに何かこうマッチするような感じもありますよね。で藤本辰樹先生ワールド的には、あえてこういったジャンルの主題歌っていうのもなくはないですよね。ただ前回の動画でも少し触れましたが、チェンソーマンのアニメは淡い色合いとなっているので、コミックの原作コミックの表紙のようなイメージならマッチするかなと個人的には思いました。ただ現在夏フェス関係でかなりご多忙なので、どこかのライブなどで新譜などがあれば可能性はあるかなと思います。続いてイブさんですね。日本の歌手さんでシンガーソングライターでミュージシャンとなっています。アニメのタイアップだと、ドロロのエンディングだったりとか、アニメ映画のジョゼとトラの魚たちとか、有名どころで言うと、呪術廻戦のオープニングっていうのが、皆さんご存知のところかなと思います。今回のアニメーション会社もマッパなので、呪術廻戦と同系統でのラインナップっていう可能性もあり得るかなと思います。イメージはかなりしやすいですし、この歌声の雰囲気もかなりマッチしてそうですよね。で、楽曲の色っていうのも結構幅広くされている方なので、全然これに専用の楽曲っていうのもありかなと思います。あとはたつき先生があの結構ドロヘドロとか呪術廻戦っていうのを結構やっぱもともとちょっと意識してるところがあるので、全然持ってくる可能性は十分あり得るかなと思います。で続いてテンパレーですね。日本の3人組ロックバンドとなっています。タイアップっていうのは、ワオワオのオリジナルドラマ青野くんに触りたいから死にたいでオープニングエンディングをしたりとかしてるんですけれども、まだまだちょっと結構マイナーな路線だと思います。ただ楽曲むちゃくちゃいいんで、ちょっとオルタナな雰囲気があったりとか、チェンソーマンの雰囲気のマッチしそうですよね。でエンディングテーマとかで起用されたりすると、いい感じかなと個人的には思いました。ぜひYouTube でもテンパレーさん聴けるんで、すごいいい楽曲たくさんあるんで、ぜひ聴いてほしいです。続いて兄さんですね。兄さんってこう兄貴じゃなくて兄っていう、バンドです。日本の4人組ロックバンドである兄です。ボカロの由来っぽいアウトローさが完全に混ざり合ってて、唯一無二な感じのメロディーを奏でるロックバンドだと思います。個人的には結構一番推したいかなと思っております。でタイアップなんですけれども、2021年の不革命前夜っていう曲が日本テレビ系のぐるぐる99でエンディングテーマで起用されていました。なのでアニメ系っていうタイアップっていうのは全くないので、結構こうアニメとマッチしそうだなと個人的には思ったので、今回ちょっと推したいかなと思っております。
で最後にね、ボカロ P のね、オレンジスターさんですね。ボカロ P 系はかなりマッチそうだなと多数の方からご意見をいただきました。その中でもかなり有力なのがオレンジスターさんです。チェーンソーマンに関する匂わせツイートをしているんですよね。そのツイートがこちら。7月20日ですね。7月20日にリハに備えてチェーンソーマンを読み返しているとコメントしているんですよね。これはね、まあ、ここまでちょっと情報を出しちゃうとさすがにね、関係者から止められてたりする可能性もあるので、まあ、ありえないことはないんですけれども、楽曲の雰囲気とか、その辺でも結構あり得るかなと思います。で8月の5日の20時に PV 公開に合わせてワンマンライブを行うこととなっていて、で、この発表がね、もうまさに時間帯マッチしてるんですよね。この時間帯にもしかしたらチェーンソーマンの主題歌の発表っていうのも十分ありえそうです。今回はね、以上のアーティストをピックアップしてきました。まだまだ予想はできそうな方々をたくさんいますが、まあ、金曜日に全てわかると思います。まあ、ワクワクで待ちたいですね。まあ、全然無名の人だったりとか、まあ、オレンジスターさん結構ね、濃厚だと思うんですけれども、まあ、歌詞なしのエンディングだったりとかの可能性も十分あり得るかなと思います。ぜひ皆さんのね、まだ予想だったりとかコメントしていただけると嬉しいです。今回は以上になります。ぜひまた見てやってください。さようなら。